宝石や黄金よりチャンネル、後ろが町まで連れて行ってくれるぞ。
それぞれの道を行く。だけど迷った時は自分を信じるんだ。为了安全起见，请在座位上等待至完全停止。此外，请勿将头手伸出窗外。本日はディズニーシーエレクトリックレールウェイをご利用いただきありがとうございます。安全のため走行中は立ち上がらないようお願いします。それではポートディスカバリーからアメリカンウォーターフロントの活気あふれる街ニューヨークへの旅をお楽しみください。
ションに到着です。よかった。ありがとうございます。またお会いしましょうね。いってらっしゃい。もう一度マイク。
진짜? 이것도 똑같이.